ちゃい。よーし。よし。早い早い。めっちゃ低い。おお。なんか思わずしてブラーチョンなんですけど、よっしゃー。口開けないってこういうことなんだ。本当にマウスオープナー必要なんだ。ちょっと口開けないんですけど、よいしょ。でかいんじゃない？やったー。ちょっとバッチリから洗うけど逃げないよね。帰りです。よいしょよいしょ。